はいどうもこんにちは、イレギュラーアーズのレスです。今日はですね、初めて YouTube ショートに挑戦していきたいと思います。今回ここでやる企画はくしゃみ早出し選手権ってことで、ここにティッシュがあるんですけども、早速ね小よりを作ってこうやっていくんですけど、何回くしゃみを出せるかってことで、それでは早速やっていきましょう。いくぞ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 いきます。いや、顔だけ必死なやつ。